はいはい、今すぐ作りましょう。おばあさんはこの箱をゴシゴシ使って粉を集めてミルクで練ってバターをつけて美味しいパンを焼きました。おわちちちちぶ丸パン冷めろ冷めろ。違う違う、それ逆。一番向こうのやつを海の方に持ってくの。違う違う違う、あ、それ違う、一番向こうじゃなかったよ。この海に持ってるピンクのやつ、1ページ目、1を一番後ろに持ってくる。そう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 。でそれを読む。丸パン冷めろ冷めろ。おばあさんは出来上がった丸パンを窓のところに置きました。おじいちゃんとおばあさんは早く冷めればいいなと待っていました。ところが丸パン、ここを見ればいいじゃん。ああ、こんなところにじっとしているのなんこっちね、ためがいるからなんだよ。転げて逃げて食べたっちゃダメだね。飛び降りた丸パン、コロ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 。いや、逆逆逆。そう、一番向こうのやつを手前に持ってくる。そうそうそう。どんどん転げて逃げました。道を走って野原を越えてコロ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 転げていくとぴょん、うさぎが跳ねてやってきました。丸パン、私がお前を食べてやる。おっとお待ちよ。うさぎさん、私は上手な歌うたい。どんなに上手かまあまあ聞いてくださいな。そんなら歌って聞かせなさい。うさぎは耳をピーンと立てて丸パンの歌を聞きました。私は丸パンできたてパン、ミルクでこねられかまどでやって窓のところに乗せられて冷めろ冷めろと待たされた。だけどもね、おじいさんから逃げ出した。おばあさんから逃げ出した。だからね、うさぎさんから逃げるのってわけはないのさ。ほい、丸パンがコロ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 転がって逃げていくと、うおー、狼がやってきました。丸パン、私がお前を食べてやろうとお待ちよ。狼さん、私は上手な歌うたい。どんな上手かまんま切ってくださいな。そんな歌って聞かせなさい。狼はなめずりをしながら丸パンの歌を聞きました。私は丸パンできたてパン、ミルクでこねられかまどで焼かれ窓のところに乗せられて冷めろ冷めろと待たされた。だけどもね、おじいさんから逃げ出した。おばあさんから逃げ出した。うさぎさんから逃げ出した。だからね、おかみさんから逃げるんだってわけはないのさ。丸パンをコロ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 転がって逃げていくと、顔を大きなクマがやってきました。丸パン、私がお前を食べてやる。おっとお待ちよ、クマさん、私は上手な歌うたい。どんなに上手かまあまあ聞いてくださいな。そんな歌って聞かせなさい。そんなら歌って聞かせなさい。クマくんが鼻をしながら丸パンの歌を聞きました。私は丸パンできたてパン、ミルクでこねられかまどで焼かれ窓のところに乗せられて冷める冷めると待たされた。だけどもあれ、ちょっと違うかも、それ、紙が。これ、8と9が逆さまになってる。9と10。書いてよ。いいよ。見えない絵が。書いてなんだよ。いいよ。だけどもね、おじさんから逃げ出した。おばあさんから逃げ出した。うさぎさんから逃げ出した。オオカミさんから逃げ出した。だからね、クマさんから逃げるんだって。わけはないのさ。ほい、丸パンがコロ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 転がって逃げていくと、いや、こんにちは、丸パンちゃん。ね、これ読んで、これ。後でね、これ今、海の話終わったら。君は世界中で一番可愛い丸パンちゃん。丸パンをほめられてしっかり嬉しく食べました。これ早速得意な歌。私は丸パンできたてパン。困った丸パンちゃん。面白そうな歌だけど、残念、私は耳が悪くてね、よく聞こえないんだよ。私の鼻の上に乗ってお前さんの上手な歌を聞
させておくれ。見返しの順番だよ。多分嘘ついたんだよ。だって食べたいから。乗った。きつねの見て。飛び乗りました。使いました。私は丸パンできっとでもミルクでこねられたまのでカレーマンのところに乗せられて冷めると待たされた。だけどね、おじさんから逃げ出した、おばあさんから逃げ出した、関さんから逃げ出した、おかみさんから逃げ出した、ひまさんからも逃げ出した。だからね、吉さんが見えんなってここまで立った時で、長い舌をペロリと伸ばして吐く。あ、本が焼けた出来たてスポンパン丸ごとパクッと食べてしまいましたとさ。はい、これでパルパコロコロの紙芝居はおしまい。終わり。ここなんて書いてある？